あ、お前たち、君、修也だろ。あ、はい。さすが俺だろ。俺の名はグリーン、こいつはレッド。はじめまして、そしておめでとう、チャンピオン。さあ、どう思う、レッド。喋んねえな、レッド。相変わらず無口だな。俺はトレーナーだからな、戦えなくなっちまうんだ。レッドとグリーン、当然レッドと戦い、あれ回復させてくんねえの。両方と戦えるんだったらグリーンから倒したいけど、片っぽしか戦えないんだったらレッドから戦いたい。あら、レッド、まあ多分両方は戦えるだろう。でもレッドにしとくか。まあいいや。はっ、あれ、回復も拒否も不可。ポケモンドレーナーの6匹進化枠あり、回復してない。きついか。ピカチュウ、いつおいで10分。まあこれぐらいならレベル70か、きついな。とりあえず影抜いでダメージを。光の壁、あ、大丈夫っす。あの、特殊を後回しにしようかな。物理で攻めたいな。はい、ピカチュウ抹殺。うわ、ピカチュウが。ピカピーカー。ダダダン。ラプラス。あー、ラプラスか。水氷なんだよな。草があるからきついんだよな。じゃあネジだな。いけー、ラプラス。物理電気がないね。そんなので、あ、放電するしかない。半分だからまあ大丈夫か。放電、あれ、ピカチュウのがレベル高えぞ。体力高えんだって。さらに半分。波乗り、あー、結構めりるな。あれ、チェンジだと。不思議花、まだまだで、毒と草だろう。あんまこっちに、あ、で、ダメだ。全然ダメージが出ない。宿り木は効かないだろ、俺。まず電磁波かけとこう。宿り木食らうんだ。回復量は、うん、結構20か、でかいな。よし、ちょっと光の壁がなくなった。これでまあ戦いやすくはなった。はい、先生の爪、早めに変えたいけど、不思議花は、よしよし、勝ってから変えたいな。強いな。ラスターガードン、くらえ。地ならし、電気ついてるからそれダメ。俺のネジは浮遊じゃなくて頑丈なんだよ。草毒、ヤトさん、先生の解放者で自撃抹殺だろ。解放者、わあ。解放者は白物、よし。カビゴンはやめろってだからさ。あーん、カビゴン、カビゴン、カビゴンはノーマル。ノーマルだけなら、10くんかな。鬼瓶、鬼瓶、鬼瓶、火炎放射で、先生いけるか。火炎放射で火傷になってくれたら、あいつ物理しかしてこないからな、楽なんだけどな。
他の敵がわからない。催眠術夢食い、特木ソタがやっぱ10くんだな。10くんのリーフブレードで力押しかな。マギザとなったらね、あのタモさんに盾になってもらって回復アイテムを使おう。リーフブレード、よしよし、すごい効く。神砕く持ってんの。死んだなこれ。耐えた。威力的には影縫いの方がちょっとだけ強いんだっけ。威力80、リーフブレード威力90、リーフブレードの方が強い。急所にも当たりやすい。リーフブレードにかける。急所急所、目を狙え。よし、あ、本当に目を狙ったなこいつ。さすが心通じ合ってる。はあ、ジュック目を狙え。ラプラスはこのまんま先制のリーフブレードで抹殺だな。ラプラスあんまり速くないからね。え、嘘だ、どんどこどーん。ちょっとそういうのやめてくんねえかな。ラプラスって速くねえだろそんなに。フェリー、ラプラス素早さ高くなかった気がすんだけどな。水水合わせで暴風で大ダメージ。うらうらうら、うわ体力だ。吹雪飛行入ってるからトントンダメージか。もう一遍暴風。ああ、よし、そらたまにはミスってもらわないと。吹雪なんか、あ、倒した。よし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 、カメックスネジ死んでりゅー、ジュックも死んでりゅー。悪い笑顔だな。しかも今水雨中だからな。ヤトさんなんか即死確定。ごめんタモリ、お前の自分の仕事分かってるよな。お前の仕事分かってるよな。元気のかけら、どっちかな。カメックスもそんな速くなかったけど水タンだから10くんかな。はい、お仕事ご苦労様です。そうか、まあ、軍閥だ。10くん先生取れるだろう。リーフブレード決まれば一撃抹殺できるはず。うわ耐えやがった。冷凍ビーム持ってんのかよ。俺だって持たせるけど耐えた。属性なくてよかった。ハイドロポンプの中で強かったんじゃねえかって気もするけどね。雨降ってたし。ラスね、ラスツ誰だ。リザードンか。リザードンだとするとペリーだけど、ペリーの体力がとなるとヤトさんが炎だから耐えてもらって、その隙にペリー回復だな。よし、でも普通に先生の催眠術が効いたら勝てる気がするから、まずは悪い笑顔でいくか。じゃあじゃん、先生の催眠術いけるか。いけ催眠術。相手が先でもミスという。
もうかっこよかったな。はあ、リザードも結構早いな。となると体力の減った状態のペリーじゃ即死させられる可能性が怖い。ゲメックイ。シャドーボールの方が強い気がする。敵が先制なのが嫌なんだよな。次からはシャドーボールかな。ほら、起きると思ったわ。もうこれ単純にダメージがきつい、単純にダメージがきつい。よし、勝ったな。ここでの正しい行動は、満タンの薬を、ペリーに使う。これがドアンテで、ペリーが耐えて雨降らしたらもう余裕と。これがドアンテ。はあ、さあペリー、とどめだ。雨降らし、もうこんなんどうしようもねえだろ。リザードンどうするって感じ。雨降ってきたよ。その尻尾の炎消えちゃうんじゃないかな。いくぜ、Z パワースーパーアクアトルネイド。あらあら、熱いね、熱いよ。これは熱いわ、やけどしちゃったわ。でもこれ特殊だから。 Z 技ゆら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 。ペリーは Z パワーを体にまとった。研ぎ放す全力の Z 技、スーパーアクアトルネード。じゃあ、うわあ、効果は抜群だ。弱点プラス雨降り状態の Z 技、ペリー頼りになる。なんか言えよ。36,960円、おいしいです。グリーン連続バトルはないよね。俺たちはバトルツリーの新しいボスとして招かれた。もうボス倒しちゃったんじゃ。次に戦うのは君がバトルツリーを勝ち抜いてきた時、その時は本気の本気で相手させてもらうぜ。おう、あれ、バトルツリー勝ち抜かないとグリーンと戦えないのか。あれ、回復してくれる人いないの。はい、記録係、成績見る。なんもないはずだけど。シングル0連勝、0連勝、ダブル0連勝、まあそうなんだよ、やってないもん。当たり前のこと言うんじゃねえよ。相当優秀なムニャムニャ、君は眠気を覚ますほどのポケモントレーナーではないね。今ボスに勝ったぜ。でポケモン交換で、お姉さんバトル釣りの受付ですと。まあ説明を聞く。バトルツリー、さまざまなバトルが、デシンダブマルチ、一体何人勝ち抜けるか。一度でも負けるとストップ、ゼロからスタートと、景品との交換やスカートには BP をプレゼントさせますと。で3つ、フラットルール、レベル50ね、ポケモン数は3匹4匹、マルチは、あ、なるほどね、および動画すべて違う種類にしてくださいと。ああ、これ同じ、間違えた。とりあえずレベル50にされると。50超えたらね、まあスカウト、一緒に戦うパートナーとしてバトルツリー内のシングルバトルとダブルバトルで対戦相手をスカウトすることができますと。まず勝つことだと。レジェンドはダメ。音楽を変える。トレーナーです。あ、中でのね。ここじゃないんだ。ここの音楽を変えるわけじゃないんだ。で、ここが交換、どんなのがある？これはメガ進化のアイテムか。そして次は弾。気合のたすき、こだわり鉢巻き、48、グランドクート、防護バット、パッドだな。
あれ回復ないのか。王者の印、うん、エレキブースターとマグマブースターもらえるからな。あれ回復ねえの。パソコンは置いてんのに。一応飛んでは来れるね。とりあえず回復。とりあえずキャプテンの戦いたいから回復しようよ。にゃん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 。とりあえず回復してと。で、キャプテン戦って、なんだけど、これ、こっちからの方が近いぞ多分。多分こっちからの方が近いと思うんだよ。敵も出ないし、ほら。ツリーグより全然こっちからの方が近いと。で、ジュックン、ジュックンでいいか。と。おう、ナイスモチーフの人、みんな勝利してきたね。祭り方の勝負だ。全力全力。いきます、ドーンといきます。みんな全力なんです。キャプテンの祭りかが勝負を、あ、5匹結構いる。クレッフィー、あれもしかして鍵っ子、この子鍵っ子だったんだ。あれさ、レッドと戦った後に戦うとな、今一つばっかじゃねえか。光の壁、しかも相手の方が速いだと。ジュックはあんま速くねえんだよな。むさ、まあ物理なんだ。あれ相手の方が早い。違う、先制技なのか。光の壁とか、光と壁とリフレクターは先制技になったのか、もしかして。イカ様を覚えたい。おいおい、タモさんはイカ様なんかしないよ。てかイカ様普通に強くね。威力95ありゃそれの時点ですげえ強い技じゃねえかって。しかも 100% だぜ。それなのに相手の力を利用する。高く相手の攻撃が高いほどダメージが、結構すごい技だね。最終要塞泥かけとかいらないよね。ただね、威力与えた上に命中率確定で下げれるっていうのを考えると強いんだけど、まあ プクリンゴーストじゃね。あれ違う、プクリンじゃん。不安定と間違えた。プクリン、まあいいや、力づく。プクリン。プリンの進化じゃねえかよ。初代からいたじゃねえかよ。じゃ、なんなの祭りかは。なんだ、グランド悪。何ポケモン、うん、違う。今フェアリーか、プクリンは。フェアリー使いか、こいつ。ってことは、フェアリーはなんだっけ、現実と炎に弱いんだっけ。毒に弱いんだよ。毒と鋼に弱いんじゃなかったっけな。威嚇してきた。やべ、物理を下げるんじゃない。フェアリーは毒に弱いだな。よし、ベノムショック。おららららららダメだ、ヤトさんが弱い。そして毒に自信はダメだ。やめてください。ネジも自信されると死ぬな。フェリーで飛んで安全に上から倒すか。
まあ雨降らして力づく、まあ、これが度安定かな。熱湯、ストーンエッジ。お前さダメだろ、素直に妖精技使ってこいよ。お前はペリー、そんなパラメータ高くねえな。やっぱこいつなんでずっとうちのメンバーで入れたんだろう。マッシェード、マッシェードってなんだっけ、わからん。いいよ、ジュックン、ジュックンの力押しでいいよ。ああそうか、これだ、キノコのやつだ。ブレイブバードだな。ブレバ、じゃあ反動が、ああマブリボンは虫フェアリー、このままでいいか。ハッチに帰れ。はい、ブレイブバード、相手の方が早いだと。花粉の団子だ、結構痛い。花粉だよ、花粉がそんなに痛いの。こいつフェアリー使いか。帰れビブリボン、じゃなかったアブリボン。痛い、反動が痛い。うわー、祭りか、君の強さに驚いちゃう。おい、こっち向けよ、泣いてんのか。1万4000円に取られることに泣いてるのか。あ、おや、タモリの様子が。シャキーン、うおー、おめでとう、タモリはアルビアルに進化した。ちょうどいいな。ビンゴー、てか色変わってね、こんな色だったっけ。強力なごと噛みつくと、そのまま思い切り体をひねり、いやもう怖っ、もうワニだね、完璧にワニだね。愛が噛み砕く。いやあ、2個か。恐ろしい。1.5メートル、96.3キロ。まあロルにいたなっていう。叶いませんでした。どーんとこれをもらってください。銀の王冠じゃねえか。なんだっけ、個体値かなんかを一個マックス、個体値マックスできたら怖いな。戦っている絵に描きたいと思うんですよ。また全力勝負しようねと。種族値、個体値でいいのか。個体値をどれか1個マックスにできるんだっけ。種族値だな、ポケモンごとのパラメーター。とりあえず結構ボコられたから回復に帰って、さあって、一応これで、まあ、まだ回復してないけど、島巡りは終わったから、次はエーテルパラダイスに行くわけだけど、一回だけバトルツリーに挑戦してみようかな。よし、回復したら3匹だったし、シングルバトル行ってみましょうか。にゃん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 、とりあえずタモさんを進化したから戻して、進化枠、進化枠をとりあえずどれにしようかな。
だいぶ図鑑も埋まってきたからね。こいつとか石進化だったかもしんないし、記憶が曖昧なのだよ。おこみざる。まあいいか、あんまり細かいことは気にしなくて。そろそろ言わんこを進化させてあげたくもある。じゃあど、いや、キッド、エレク、まずはお前だ。で、と、下画面じゃねえよ。フライト、フライト。さあ、いっぺん挑戦しますか。3人選抜すると、まあまあ、10くんとペリーじゃねえな。10くんとネジと悪い笑顔かな。